でもね、そうだね。そうだね。そうだね。いいかい。でもね。
どうしたの？そんな姿で夜の廊下にいたら寒いでしょう。風邪をひいてしまうよ。ひとまずこの羽織を着て。もしかして僕が怪我をしたって聞いて、その薬箱を手に部屋の前でずっと待っていたの？君は本当にどうしてこんなに可愛いのかな。怪我なら大丈夫だよ。ちょっとすりむいた程度だから。それより君を抱きしめてもいいかな。今すぐ君を近くで感じたくてたまらない。まったく、君には参ったよ。今まで僕がこんなに溺れた女の子なんていなかったもんな。ね、顔を上げて、目を閉じて。